生にお渡しして。ちなみに僕刀握ったことないんですけど、持ち方を、持ち方はですね、はい、ちょっといいですか、はい、乗るように巻き込むように持ちます。で右手と左手はくっついた状態で、ここに両手の圧力がかかるように、で生卵を持つみたいに柔らかく持ちます。握り締めない、この状態でまず剣を立てる、で肩を落とし込みながら振り上げる、で手を前に伸ばさずに肩だけ落とす、はい、ここは目伸ばさない。おっす、こんにちは、空手家です。本日も大阪の日本橋にある、視山体験闘士に関わったですがね、で、令和の剣豪、町井功先生とお届けします。本日はよろしくお願いします。ちょっとさっき撮影後に話してたら、髪を切るっていう、なんかちょっと面白そうな練習があるということだったので、ぜひだったら僕のチャンネル撮らせていただきたいなと思ってちょっと今からそのなんかちょっと分かんないですけど、ご指南いただきたいと思いますので、よろしくお願いします。その刀で物を切る方っていうのが、もうほとんど8割9割の方は筋肉、スピード、で手首、肘の関節で物を切るんです。でそういう使い方してると物は切れるかもしれませんけど、刀壊れるんですね。本体が壊れなくても持ち手の部分がガタガタになったりとか。で筋力を使わずに刀に物を切らすっていう稽古をちょっと体験していただこうと思います。でまず、じゃあちょっとうちの息子にちょっと登場してもらいます。で、俺の腕ギコギコして、これ刃がついてない普通の練習用のモデルです。当然カッターナイフみたいに刃はついてないので、普通に振ると紙は切れないんですけども、刀に重さを乗せていくっていうことができるようになると、っていうふうに刃物に変わるわけです。でこれも一般的な人の刀の振り方でも今の立った状態だったらある程度切れるんですけども、筋力を一切使わないっていうことを練習するためにちょっと受け取って、こういう感じで下の畳に刀を当てずに切る練習をします。その体勢でいい。っていうような感じの練習を体験していただこうかなと思います。でまず刀先生にお渡しして、ちなみに僕刀握ったことないんですけど、持ち方を、持ち方はですね、ちょっといいですか、横から握ってしまうと振った時に抜けてしまうんです。ですからこの小手って言われる部分がここに乗るように巻き込むように持ちます。で右手と左手はくっついた状態で、ここに両手の圧力がかかるように、で生卵を持つみたいに柔らかく持ちます。握り締めない、この状態でまず剣を立てる、で肩を落とし込みながら振り上げる、で手を前に伸ばさずに肩だけ落とす、肩だけ落とす、ここはもうくっつけちゃう。くっつけた方が今こうやって開けるのが当たり前になってますけど、本来昔の刀ってここまでしか長さないんですよ。あ、そうなんですか。広げて持つっていうのは結構近年になってからの最近の振り方なんですね。っていうことは昔の刀ってこんな何センチぐらいなんですか。だいたい21センチあるかないか、かなり短い。短いですね。21センチ。でいかに力を抜くかなんです。で先ほどほら手裏剣でちょっと遊んだじゃないですか。あの感覚で肩だけ
肘とか手首が落ちる前に肩だけストンと真下に落としてあげる。ちなみに立てて持つ時もここはこうなってる感じ。こうなってます。はい。はい。この位置が正しい位置なんです。はい。そこからご自分の頭頂部を刀の胸で切っていくようなイメージで上げていきます。そう。するとつばはおでこの前で、頭から刀は本当に数センチしか空いてない状態で、この三角形の形を変えないように肩だけストンと落とします。ちょっとやってみましょうか。はい。お、OK。はい。すると刀はだいたい嫌でも水平で止まりますので、はい。水平で止まる高さだけ覚えていただいたら、あとは体をかがめて高さの調整。だから床を切らずに物を切るっていうことが実現できるわけです。で、脇締めた感じで上げるんですか？脇は開いていきます。この時は楽に。はい。で、そうはい、ここでストップです。で、原君ちょっと持ってくれる？よし。そんな真ん中ちゃんと切れるか怖いんですけどなんか叩いてしまって失礼いたしましたっていう自己動画になってる。で切ろうと思わないでください。手は絶対前に伸ばさないでください。そのまま肩だけストン。あ、ごめんなさい、破れちゃう。あ、ごめんなさい、破れちゃう。ごめんなさい、破れちゃう。刀が切っ先が上の状態で落ちるとか、下に向いた状態で落ちるではなくて、水平のままストンと落ちるように振っていただくんです。さっき手裏剣投げる時もこうなると縦回転がかかる。ここはそのままで肩でストンと落とす。そうもういけますよ。大丈夫ですか？ちょっとあと 2,3 回だけください。どうぞ。そうで、音がこの辺から出るようになるともっといいです。はい、やってみましょう。力抜けば抜くほど刀が加速します。はい、切れた。はい。で、今の振り方で、例えばよろしいですか？膝を立てた状態で今みたいに振るとここで止まるんですよね。あとは体を沈めてどこまでギリギリまで迫れるかっていうのをしてもらって、畳切らずに止めると。はい、こっちは一緒の使い方。そうです。はい。で振る時に両方の股関節を開いて自分のバランスを取ります。前かがみになってしまうと腰から折れてしまって床叩いてしまうので、軸はそのまま真下に畳み込む感じ。それで両膝広げながら。こっちは開くってことですか？そうです。はい。後ろの足も開きます。後ろの足を開く。はい。こういう。そう。それでもう少し下まで体で調節する。そう。もっと下までいけます。まだ10センチぐらい上ありますから。そう今いい感じ。はい。とにかく腕の力を使わずに体を真下に畳み込むイメージで。いいじゃないですか。じゃあ行きましょう。下叩かないように。はい。おお、できた。すげえ。で力も何も使わなくても今みたいな振り方で十分竹も切れますし、畳表も切れます。へえ。なんか本当こんだけっていう、なんて言えばいいだろう。はい。なんかあれですね。ちゃんと最初に下手くそで失敗してビフォーアフターが見えてよかったですちゃんとできてないとこうなるってことですもんね。ちゃんとできなかったら破れますし、今のも
畳に刀がつけてしまう。こうやってグッて振っちゃうとってことですか。はい、だから手は一切使わずに体だけで刀を落としていると。そこもう一度。最初はもうやって持ってる人の手を叩かないかの方が心配だったんですけど、腕を伸ばしてしまうとブレが出るんですよ、そこで持ってる人の手を切ってしまったりとか間違ったことが起きるんですけども、手を使わなければここブレませんので、まず怪我することはないです。さらにちょっと難易度を上げて、これで舌叩かずに髪だけスパッとなんとか。もう一回だけ素振りやってもいいですか。腕は絶対伸ばさないでください。体を畳む。そうまだあと10センチぐらいあるんでますから、もうちょっと落とせます、はい、手で絶対高さ調節しないこと、体で。叩いちゃった。もっと手を使わずに、はい、少し下が落とせますですね。それを手じゃなくて股関節を折り曲げて、もっと体を低くしてください。そうあと5センチぐらい沈めれます。もう少しいきます。いい感じだと思います。まだ怖がって結構ね上で止まってるので、ここら辺まで攻めてます、もう手は必ず同じところに止まりますから、はい、あと股関節で高さを。いい感じ。惜しい。で今手元よりも切っ先が先に落ちたということは、知らない間に手首使ってるんです。で勝手に遠心力ってつきますので、ご自分で手首は絶対伸ばさないように。はい、やってみましょう。これぐらい。おお、いった最後ちょこっと。いや、もうこれぐらいだったら全然合格ですよ。もう一枚紙取って、完全に下まで切れなくても、はい、今のであと3センチだけ体沈め込ましてください。ちょっと叩いちゃった。オッケー。オッケー。オッケー。いってます。はい。この使い方を覚えていただいたら、はい。刀でも先生強くなります。ありがとうございます。なんかこの時は力いらないですけど、緊張しすぎてなんかこの体勢の時に変なところが緊張で疲れちゃったんですけど、いや本当に振ること自体には力いらない。いらないです。はい。力入れれば入れるほども失敗しますし、刃筋がぶれるので、本当に刀っていかにその対象物に対して刀を水平に入れていくかですね。そこでいい。この刀の重みだけで切れます。水平にさえ落ちれば。なので本当に使い方で、こんなおもちゃの刀も本物みたいに切れますので、ここちょっとね面白話みたいになっちゃうんですけど、模造刀を使って人を脅した事件があって、で兵庫県警の刑事さん2人がうち訪ねてきて、で私ですね、これ
模造刀事件で使われたんですけど、これ殺傷能力ないですよねみたいな、ありますかねっていう、それはつけば人死ぬだろうし、でもこれじゃ切れないでしょっていうところで目の前で模造刀で物切って見せたら、なんか経営士さんすごいびっくりされて、はい、だから事件を起こした人は罪がひょっとしたら重たくなったんじゃないかな、殺傷能力ある確かにあるってことになっちゃうとあれですよね。そんなことありました。でも本当に今みたいに優しく刀をスッと落としてもらうだけで全然切れますので、せっかくだから一本切ってみますか。はい、やってみましょう。今と全く同じ振り方してください。ちなみに模造刀の刃ってどんな風に、こんな、本当にもう全然、これも真剣なんですか。はい。で、模造刀と違って触れると切れて怪我しますので、上は絶対触らないようにしてください。次レベルを上げて芯に刺さってないやつ切ります。今回オンライン教室でお届けするのはカウンターが打てない人の特徴とカウンターを取る方法です。以前東京セミナーの動画で誰でもできる気持ちのカウンターという技術を解説しましたが、今回最も一般的なというか皆さんが想像するようなですね、カウンターが打てない人の特徴とどうすればカウンターを打てるのかの基本的な部分を解説したいと思います。